こんにちは、 YAB アナウンサーの田中徹です。今日は山口市の白石バドミントンスポーツ少年団にお邪魔しています。このスポーツ少年団は発足30年の歴史があるチームで、他の校区から通う子どももいるんです。日本代表選手の目覚ましい活躍は皆さんもご存知の通りだと思いますが、県内に実業団チームができたこともあり、子どもたちの夢も膨らんでいます。バドミントンはどういうところが楽しいですか？シングルスやダブルスができるところです。どういうプレーが得意ですか？自分的にはヘアピンができるかなって思ってます。ヘアピンってどんなプレーなの？ネット際で軽く落とす、あの桃田選手が得意なやつだ。あ、はい。大会どうだった？ちょっと楽しかったけど悔しかったのでちょっと泣いちゃいました。どういう選手になりたい？なんか桃田選手みたいな。どんなところが楽しい？バドミントン、スマッシュを打つとき。試合で勝ったことある？1回。勝ったときはどんな気持ちだった？あ、やったぜって感じだった。いやー、世界バドミントンで金メダルを取った桃田選手、やっぱり人気がありましたね。史上最強のバドミントン日本代表が集結するダイハツヨネックスジャパンオープン、いよいよ始まります。僕たちもテレビの前で応援します。9月15日16日連続放送です。世界最高峰の戦いを、せーの、どうぞお楽しみに。